うまい。優勝。なんか外でお茶飲むだけでうまい。本当にそう。ここにいる中で一番装備がしょぼいけど、テーブルだけに。あ、でもあっちもまあ、あっち炭火焼きのやつ持ってやる。これ何ポテトなの？うまいらしい。うまい。うまいわ、これ。なんか、スナック菓子とうまいわ。ポテトフライの中間みたいな。うまいわこれ。うまいわ。あー、温まる。ないから。いいんじゃん。3分入れます。いただきます。まずい。なんでどんな味するの？ねちょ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 してる。なんか粉球に水一で練り続けたみたいな。ねちょねちょしてる。どんなあ、炭できた。高いね。高い。全然違うね。これどんぐらいやんの？あ、すぐ焦げる。あ、おお、やりすぎた。やりすぎた。あ、うん、うまい。美味しい。楽しい。美味しい。美味しいね。もっとやろう。そうだろうけど。どう？あ、マシュマロくれるの？ありがとう。うん、うん、お腹いっぱいになっちゃうね。コーヒーだな。日伸びたね。前さ、真っ暗だったよね。ね、5時だったら。かっちゃん、炎にビビってる原始人のモノマネやったよ。いや、初めはその怖いものと思わないから。
これみんなにやってほしい。誰が一番うまいか。消すか。お茶かけるよ。パチパチ。おいおい、わざとやってんだろ。